然関係ないって言ってるからね。最初が怖いじゃんね。そう、滑らないように気をつけてください。ちょっと待って、カメラがね。気をつけてください。怖いね。でしょ。慣れてないとちょっと怖い思うんですよ、多分。あんまグッググッグやってるとポキって折れちゃうんですよ。マジ怖いね。あっちまう遠いから。怖い怖い。いや、でも。いや、でも。落ちたら一瞬で終わるじゃん。ちっちゃいのは釣れるでしょ。ちっちゃいバス釣りやでない。はい。ちっちゃいの釣れると思いますよ。バス釣るとこ見せてやるから。はい。いいですよって言ったんよ。は釣れないから。い。はい。釣れてないって。釣れてない。釣れてない。狭いですけどね、こっちの方が。やっぱり。はい、寝るより。すごいね、めっちゃ掘ったね。いや、そうなんです。全然掘ってない。
すやつあれないんかね。ある。ある。どの辺にある？多分これ入ってもあっちの方入ってもある。まあどんだけいいね。食べれない。ヘロヘロだね。ヘロヘロ大将とか言いながら。ヘロ大将。なんかあんない結構。ここに足をつけようかな。おお、やるね。思ったんですけど。すごいのつんだ。いや、うまくいくかわかんない。思いつきなんで。思いつきは大切だろ。じゃあ乾杯。お疲れです。はい。ああ、うめえ。そういう時ある。いや、そりゃうめえかった。はい、できました。食べてください。ちょっと味薄いかもしれない。ありがとうございます。適当につまみます。これはあれですよね。キノコの。待ってよ。網茸の。はい。あれですよね。バター炒め。はい、バター炒め。ありがとうございます。網茸の。網茸のバター炒めをいただきます。はい。うまいね。うまいか。うまい。じゃね。どうですか。熱いっす。どうですか。美味しいです。朝飯前ですよ。直感大将。ニューバックでお願いします。そうよね。ニューバック。多分来るだろうけ。来るだろうけ。10日に。10日ぐらいかかる。10日ぐらい？詐欺に引っかかったら。いやー、多分ない。ダイシング詐欺に引っかかってない？もっと。それは大丈夫だと思います。大丈夫？ちゃんとした会社で。まあ気をつけて帰って。はい。まだ。
いただきます。うん、ちょっと食べてみた。はい。あ、うまい。いいじゃん。うん。これうまいですよ。うん。ちゃんとニンニク入れて、スパイスやったけ。味がしっかり効いてるっすね。うん、うまいですこれ。いや、これうまいわ。うん。いや、私はちょっとびっくりした。うん、肉も柔らかいし。いや、自分でびっくりした。はい。なかなかね。あ、これうまいな。うまい。うん。メバルは煮付けか、唐揚げか。そう。うん。煮付けもうまい。メバルは大体煮付けだね、もう。カサゴはあれたまたまなんかね、ちょこちょこっと釣れただけじゃない。そんなに釣れん。数は出ん。まあ大体わしそんなそこに狙わんけ。メバルの煮付けはね。アジはやっぱ塩ユッケ。ああ。あれがやっぱうまい。塩ユッケってどうやるん？要は叩きみたいに切って、でごま油。まあその前にちょっと塩しとくんですけど、ごま油ちょっと入れて、ネギで和えるんですよ。それに卵黄だけを入れて、で卵黄溶かして、やばいね。まあユッケみたいなもんですよ。な焼肉でいう。るほど。いいね。ユッケみたいな。関ってどこの話？田んぼがあったね。ちょっと行ったとこね。こう池みたいな。マジ？ちょっと大回りしてね。ほんまに？普通にもうイカでなったよ。こうなんか飛び降りたりするし。あれはできない。マジ？池になる。へえ。